TBS ラジオ伊集院光とラジオと浜田真理とおはようございます。伊集院さんご無沙汰しております。覚えてる？もう25年ぐらい前になるかな。深夜のバラエティ番組で変な歌詞つけてすごい大物歌手に歌ってもらった大人の悪ふざけを反省してます。それはさておき、私が10年前に担当させていただいた TBS ラジオの日曜の夜の生放送リッスンハート、あれについてなかなか伊集院さんが褒め出しをしてくださったこと、とっても嬉しかったです。私は意外と承認欲求の強い女です。本日はよろしくお願いしますTBS ラジオ伊集院光とラジオと、時刻は10時になりました。改めましてこんにちは、伊集院光です。こんにちは、アシスタントの新井真紀です。なんかね、浜田さんのその TBS でやった番組を、僕割と、他の人のラジオ聞かないようにしてるんですよ。はいはい。落ち込んじゃうから。うん。だけど、日曜日にお出かけした帰りに必ずこう、かかるタイミングで、うん、車の中でもう神さんも大好きで、で、聞いてて、はい。なんだろうね、今のこう一言でもわかるように、浜田さん喋り出すともうちょっと面白いんだよね、なんか。もう面白い。リズムとか、なんか体に中に染み込んでるリズムとかがもう多分、面白い人なんだろうなと思って。面白い。ねえ。まあ、もともとはバンドですよ。はい。モダチョキ。ねえ。モダンチョキチョキズのボーカル。モダンチョキチョキズって、どうなってるのか。休止？解散？それとも存続？まあ、その辺も含めて、いろんなお話伺いたいと思っております。この後、浜田真理さんのご登場です。伊集院光とラジオとゲストと、この時間は、金福明太パーク、他各社の提供でお送りします。伊集院光とラジオとゲストと、ここからはゲストを迎えして、ゲストにまつわる〇〇とについてお話を伺います。本日のゲスト、浜田真理さんは、1968年生まれ、兵庫県神戸市出身。1992年に大阪で活動していたエンターテインメントバンド、モダンチョキチョキズのボーカルとして、シングル、新お化けの九太郎でメジャーデビュー。その後、1997年に、モダンチョキチョキズは活動を休止し、女優として活動を開始。1997年のドラマ、恋のバカンスの演技が高く評価され、ザ・テレビジョン・ドラマ・アカデミー賞新人俳優賞を受賞されます。以来、数多くのドラマ、映画、舞台で女優としてのキャリアを確立。さらには特徴的なお声でナレーターとしても活動の場を広げるなど、マルチに活躍されている歌手で女優の浜田真理さんが本日のゲストです。さあ、ということでスタジオに浜田真理さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。浜田です。お願いします。お願いします。実際にお会いしたら多分その深夜テレビで一回だけかもしれないですね。そうなんですよ。ほとんど会ってないですよね。はい。で、勝手にラジオ聞いてるとなんか合ってるような気になるって、ちょっとわかります？わかります、わかります。ね、はい。だから不思議なもので、不思議な感じで、よく知ってるお兄ちゃんって感じで、ちょっと、はい、でもそうじゃねえぞって一回しか会ってないぞ。なんか、もっと距離あるぞ。浜田さん。本当はなっていう。勝手に詰めちゃいけないっていう。もう面白い。はい、浜田さん全然変わんないっすよね。実際っていうのは結構前のはずなんですけど。そうなんですよ。そうですよ。もう四半世紀過ぎてるでっていうね。ね、で、ずるいのが、なんか浜田さんって生き物だから、もうそういう生き物だから、なんかわかんないんだよ。さっきからものすごく褒めてくれるじゃないですか。いやいやいや、私が喋ったらもうおもろいとか、そんなのも変わらないとか、本当にもう嬉しい言葉がもう、はい。でもじゃあ、俺が浜田さん何を知ってるかっていうと、わかんないのは、ジャンルもすらわかんない。今、ジャンル何ですか、今のジャンル。多分今、俳優さんじゃないでしょうか。そうですよね。はい、俳優さんの仕事メインでやらせてもらってて、まあ、あとナレーションですね、はいはい、のお仕事もさせていただいてる傍ら、バラエティ番組とかも大好き、ロケとか大好き。そうですか。はい。僕の前に現れたのは多分、要するにテレビで現れたのはやっぱりモダチョキ、うん、モダンチョキチョキズ。ありがとうございます。あれはいくつぐらいの時からモダチョキができたんですか、うん、活動は始まったんですか。デビューしたのは1992年の、うん、春とかやったような気がします。きっかけ、イカ天でしたっけ？いえ、ですね、また別、うん、その2年前に、はい、
レコード会社の方からスカウトされたんです。ライブハウスで歌っていたら。はいはいはい、で、なんじゃろか、この名刺はソニーって書いてあるって言って、リーダーに渡したら、なんか、リーダーがものすごく食いつきやがって。はい、それで、その頃、バンドブームという、はい、ちょっと世の中がそういう流れだったので、ライブハウスで、そこそこ、お客さん、集められるバンドさんは、結構ね、デビューできるような、夢のような時代やったんです。で、その流れになりまして、モダンチョキチョキズもデビューして、はい、で、ちょっとまあ、5年ぐらいかな。はい、暴れまして、で活動休止、現在に至る。すげえ覚えてるのは、アッタンマンがジャングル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 と、お化けの九太郎の伊集院さんがジャングル日より太とるで、はい、もう、うん、聞いて、え、彼らとのそのモダンチョキチョイズ結成は、じゃあそのまあまあアマチュアとして結成は、はい、は、うん、1989年とかに私お客さんで見に行ってて、おもろいバンドやなって思ってて。先にもあったんだ、もう大丈夫。そうなんです、はい、はい。あのね、インストロメンタル、ボーカルがいない時代もあったんですよ。はい。で、そっからいろんなそのミュージシャンとかボーカリストを招いて、ちょいちょいこう歌物とかも入れていって、で、私も、モダチョキからちょっと一曲歌ってもらえませんかって言われて、やっとモダチョキから声かかった、イエーイと思って、私は他のアマチュアバンドやってて、はい、で、初めてモダチョキで歌った日にスカウトで、もこれ天才やな。変だと。時代が私の方に来たなっていう。してしまったかな、これっていうね。はい。まあ、そんな、ちょっと調子乗ってた時代を、過ごしたバンドです。彼らは今どうしてるんですか、逆に。モダチョキの人たちは。あ、みんな、ミュージシャンさんは、はい、ちゃんと音楽やってます。ちゃんとって。で、他のメンバーは、違う、仕事をしたりもしてるけれども、うん、LINE でみんな繋がってます。もうみんな、ええ感じのおっさんおばはんです。衝撃的だったのは、はい、やっぱりその、お化けの九太郎の、あのね、九太郎はね、をモダチョキがまあカバーするんですけど、はいはい、その時に初めて、お化けの九太郎ってずっと子供の頃から聞いてたけど、うん、演奏で、うんうん、こんなかっこいい歌なんだって思って。かっこいい。あのデビュー曲はかっこいい。ダンガンジャガジャガズガンジャンジャジャンっていうのを子供の頃聞いてたら、ただ単に面白い曲だったんだけど、かっこいいと思って。かっこいい曲ですね。もう大好きです。もうカラオケ行ったら絶対歌う。そうだ。はい。ある意味本物なのに。贅沢。そこからの、今度そこからの。からの、はい、そっから、ちょっと俳優業に興味があったんです。はい、モダンチョキチョキズの、はい、終わりがけぐらいに、はい。なんでかって言いますと、いわゆるミュージックビデオというのを撮りますよね。うん、ああいう時って、その監督さんからちょっと芝居を要求されますよね。はい、歌詞の世界とかね。なんかちょっとそういうのを要求されて、やるのがすごい楽しいのと、うん、私結構できてるよねっていうので、うん、そういうことをちょっとやってみたいなという要求がありまして。うん、で、バンドの活動が、休んでしまった時に、そういうことしたい、俳優さんの仕事がしたいなって言って大きい声で言ってたら、やっぱり物好きな方がね、ちょっと、じゃあ僕の作品出てみるか、言ってくれたりして。大きい声で言ってたら。はい、そっから。今俳優がしたいって言ったらどなたですかっていう人が来てくれたわけ。ですね、なんだろうかって、で、モダンチョキチョキズのもう本当最後の方のライブを見に来てくださったドラマの監督さんからオファーをいただいて、はい、はい、いきなり、その、最初なんですか、最初。最初、恋のバカンスというタイトルのドラマ、連ドラに出させていただいて、はい、その主演がですね、明石家さんまさんという。で、私の役どころは、恋多き男、明石家さんまさんの本命の彼女。うん。でも5人ぐらいね、ごまたしてるからね。ごまたしてるから、一番割と虐げられているメインの彼女。はい。職業は CA さんっていう。関西弁っていう。なんか、すごい、浜田さんって、うん、もう浜田さんだから、はい、役を選ぶかと思ったら何でもフィットしそうですね。ありがとう。もうそんなこと言っていただいて、もうここはゲスト褒める場合。いや、いい気分にして返そうぜ。まあまあ、さすがにけなすことはあんまないですけど、でも本当に素直に思うのは、一瞬浜田さんがもう声も特徴ありすぎるし、キャラクターも特徴ありすぎるから、普通考えたら、あれ日常生活のドラマにハマるのかって思うんだけど、でも意外にハマりますね、なんか頭でそう。まあ、やはり私バイプレイヤーなんで、はい、いろんな役が、あ、そうですか。いろいろほら、できないとね、ダメでしょ、はい。ということで、なんだかんだで私も30年とは言いませんけれども、まあ、結構な、25年か。
あ、どれぐらいやろ、俳優さん始めて結構経つので引き出しは増えました。だってさ、すごいのが、うんうん、その、恋のバカンスでさんまさんと絡んではもうまんまわかりそうです。すごくこうイメージ湧くんだけど、うんうん、映画のリストの中に、血と骨。はい。血と骨、どんな役ですか？私は、たけしさん演じる、主人公のもうとんでもない、はい、怪物のような男の、はい、第三夫人です。うーわ。はい。だけど、笑いの要素はないじゃないですか、あの絵。ないです。現場もめっちゃ怖かったし、私結局、その、映画公開されましたけども、試写会と、あと家でなんか一回こう見たことがある、二回しか見たことないです。あの作品を見るのはすごく体力がいります。やってる自分もちょっと怖えなっていう、はい、もうほとんど覚えてないですもん、撮影現場のこと。でも、とってもかっこいい役でしたよ。最初は割とね、なんていうか、従う、旦那さんに従う感じなんですけど、最後なんて日本の宝であるビートたけしさんボッコボコに縛って子供全部連れて出ていくっていう、はい、力強い女性を演じさせていただきました。このなんか浜田さんの空気を自分で分析して、うん、この自分のキャラクターとか空気を作ったのは誰なのかしら、うん、どういう環境で、なんか独特の人、誰が作ったの？要するに誰の影響が強いんだろう。なんかこういう感じの友達がいたとか、おばあちゃんがこういうことしてくれたのが多分繋がってるとか、人前に出たいと思ったのはこういうことがきっかけかしらとか。とりあえず最初のアンサーとしては、はい、知るか。まあそうですよね、とお答えしてしまうんですけれども、はいはい、どこやろか。考えときます。どうお願いします。また次この番組で、はい、呼んでいただけたらその答えを出していいですか。また呼んでいただいていいですか。はい、ぜひお願いします。二人の時もこういう感じなんですか。なわけあるかいな。でね、しんどいやん。子育ての時は、子育ての時は、子育ての時は、はい、逆にこのエンターテイナーとしてのこのスキルをめちゃめちゃ発動してます。あ、発動してるんだ。はい、発動して、割と、こう私がリードする形で、ごっこありますよね、うん。お母さんごっことかなんか、いろんなごっこは、私がリードして、うん、子供が、割となんか、うん、私、あれ、お母さんほど何もできてないなっていう、割と反省しながら、やってましたね。なんかその、なんていうのかな。うん、さすがに今おいくつですか、お子さん。今21歳です。21歳、うわー、女の子です。仲良し？めっちゃ仲いいです。途中ぐれず？途中、ぐれてましたね。小学校5年生から中学2年生ぐらいまでの3年間めちゃめちゃぐれてて、うん、で、覚悟はしてました。そういう反抗期は絶対来るじゃろうと、うん、はいはいはい。でも、その頃って、その何年間って、私が想像していたのは、家の中をその家具が飛び交うとか、はいはい、そういう場所。積み木崩し的なね。そうそう、もうめちゃめちゃ暴れんやろうなと思って、私もこう、あわざ作ったりして、なんかこう、誰かに相談するみたいな、そういうのを想像してたんですけど、そうじゃなくって、空気だ。とりあえず空気が悪い。空気が悪い。嫌な空気を作る天才だなと思っていて、恐ろしくて。反抗期の娘ってのは嫌な空気を作る天才なんだ。恐ろしいなと思って。で、例えばこう、言い合いとかしないわけですよ。はい、でも、言い合いっていうか、まあ、普通の会話をしているときに敬語使ってきたりするんですね。あー、わかるわー。あー、敬語できたかと思って、またそれがものすごくこう刺さるんですね。すごく折れてしまう感じなんですけど、その頃に、ひょんなことから、猫を飼うことになりまして、はい、で、猫の到来によって、はい、自分がその守るべき存在が、はい、現れたからでしょうか、はい、人間が丸くなりました。それで、いわゆる、思春期という名の進期、思春期って嫌な言葉ですよね。思春期っていう名の進期。進期って言った方がなんか気持ちよくないですか、はい、っていうので、はい、進期の終わりは、猫の到来によって、はい、それで終わりました。本当に猫グッジョブです。いや、なんか自分は、子供がいないから、いつまで経っても子供の立場なんですけど、うん、確かに、工夫して、なんか、敬語使ったりしてましたね。あと、俺なんか敬語どころか、もっと古典っぽいこととか言ってました。は、うんうん、いやー。さようでございますか。怖い的な。的なやつです。こっちは完全に真面目に聞いていませんという意思表示っていう。あ、そうそうそう、そういうことです、そういうことです。ですよね。それで、少しこう、親に反抗するっていうか、その自分のこう、意思を表明するという。なんで、子供って、反抗期の子供って、あんなに、なんていうのかな。悪知恵が働くっていうか、うん、大きい声で言って、大きい声で誘い返されるっていうのも与えないじゃないですか、今の感じ。その、敬語を使う感じ。ね、そうですよね。はい、いや、本当にでも、やっぱそこで成長するんだろうな、あいつら。
って思うので、はい。お嬢ちゃんと今は？今めっちゃ仲いいです。もう何やったら、私がボケで彼女がツッコミ。かなっていう感じですね。おしゃべりも弁が立つんですか、その。基本私のあの DNA も全部持っているので、うん、私に対してどういうことを言うと母が喜ぶのか、どういうことを言うと母が傷つくのか、うん、それを全部熟知しているので、うん、本当に恐ろしい存在です。まあ自分なんで、良くも悪くも。はい、いや気が合うときは徹底的に合うし。合いますね。はい、要はなんか誘ってもらえるともうほんまに何でしょう、はい、デートみたいな感じで、はい、で外で待ち合わせして娘が向こうから歩いてきたらものすごいときめきます。あ、そうなんだ。はい、いやめっちゃ可愛いと思って、で今就活中なので、この間なんか証明写真とか撮ったんですね。で出来が良かったのか、私に LINE してきたんです。自分の証明写真を。で、あら、まあまあまあ、よそ行きの顔して、この野郎って思ってたら、そしたら、メッセージ、吹き出しに、貴様に似てるって。いい関係だね。いい関係だね。貴様に似てる。で、あれ、W ってあれ何なんですか、若い人が。笑い。笑いない。笑い、笑い。貴様に似てる言うて、LINE が来ましたわ。はい。いや、いい関係です。似てますね、多分ね、先生。なんかね、言葉のチョイスがね、ここまではちょっと、そのなんか、俺の思っている、浜田麻里蔵から離れないんですけど、はい、そのもらった資料の中に、はい、まさかのボルダリング来た、はい、ボルダリングめちゃめちゃやってる。はい、それもちょっと怒られるぐらいやってる。そうですね、怒られてますね。ボルダリングどれぐらいやってるんですか。どれぐらいというか、週何回とか。ああ、始めたのは2011年です。はい、早いですね、割と。そうですね、はい、で今ペースは今のペースですか？はい。今ペース。今周りを気にしてるのはどういうことですか？怒られるんだ。あんまり。あんまり、はい。すげえな。タバコの本数で怒られる人いてもさ。ボルダリング。ねえ、ボルダリングの回数はまず怒られることないと思いますけど。まあでも週、これぐらいやってます。うわ、言ってる。はい、それを今マネージャーさんに見られたくないってことは。いや、もうラジオで言ってしまってるけどね。うん。なんか、さっきもね、マネージャーさんと一緒に、こう、スタジオ入りまして、はい、ちょっと、チクリと言われたのは、はい、またそんないっぱい怪我して、言うて、なんか、はいはい、やっぱりずっと生傷が絶えないわけですね。危険なスポーツじゃないですよ。全然、私、怪我したことなんか一回もないし、突発的な怪我とかないですよ。使いたみはあるけどね。うん。生傷がね、やっぱ絶えないので、女優さんとしてね、はい、あなたはもう本当に女優さんなんだから、もうそんなダメよって、ちゃんとやんなきゃダメよって、分かってますよ。ごめんなさい、ラジオを使って反抗するのやめてください。ラジオとでちょっとエンターテインメントの風味をかぶせて本気を出すのやめてください。気つけてますよ。でもね、まあ、今日も楽しかったな、わー言うて、まあまあ、だから週3回ぐらい行ってますよ。はい、ね、はい、行ってますけれども、気がついたらな、ちょっと流血したりしとるんじゃ。しとるんじゃ。それもわしもわからんのじゃ。わからんのじゃ。いつやったかわからんのじゃ。そこの加減は。そこはやっぱりね、運動してる時っていうのはやっぱ皆さんそうだと思うんですけど、アドレナリン様がね、頭の中から出ているので、わからんのじゃ、ほんまに。わからんのじゃ。でも気をつけとるんじゃ。もうこれが限界なんじゃ。俺聞いた話では、いろんなところで筋肉つくじゃないですか。そうですね。筋肉つきすぎて怒られるぐらいやってたっつって聞いて。そうですね。やっぱそれもやっぱ、いや別に筋肉つけようとなんか思ってませんよ。しなやかなね、体で痛いですよ、私も。でも気がついたらついとんじゃ。ついとるんじゃ。はい。なんでのぶさん風なんじゃ。わかんないね。そう、でもたら、なんか聞いたらマネージャーさんのその愚痴としては、うん、衣装が変わっちゃうぐらい筋肉ついちゃったりするから。半袖とかはもう絶対着れないので。はいはいはい。やっぱ発生してしまいますよね、そこに意味が。そうですよ。そうですよ、うん。ただ、例えば主婦 A じゃないですもん。じゃないです。
何をやっとるんだこの人。その筋肉見ちゃったら、あ、この人、あと、実は、後で反撃するんだなって思っちゃう。とかね、そうそう、そういうことが発生してしまうので、なので、もう半袖は着れないので、あの、衣装合わせしていて、あの、監督さんがどうしてもこう、半袖着せたい人でも、うーんって、こう、私を見て、うーんって、ごめん、ジャケットあったら持ってきて、つって、あの、衣装さんに。絶対そうね。はい。絶対そう、ね。衣装さん走るみたいな。キャシャな浜田さんが前歩いてて、後ろにストーカーが来たとするじゃんか。あ、でもやっつけられるんだって思っちゃうもん。はい。絶対に。多分できます、私なら、はい。もうなんかね、面白さの塊の人。ありがとうございます。塊の人。ね、嬉しい。面白星から来た人。一回死にも挟んで、はい、で、浜田真理さんにまだまだお話伺います。伊集院光とラジオと、浜田真理と、一度も打ってませんと。改めまして、今朝のゲスト、歌手で女優の浜田真理さんです。改めてよろしくお願いします。お願いします。またあの関西の人に必ず言うシャーナイアン理論の話を途中までしてたんですけど、まあ、家内が関西の人で、はい、シャーナイアンって言われるのが一番元気が出る。いやな、関東の言葉って仕方がないですねってことじゃないですか。ちょっと諦められてません？なんかそうですね、シャーナイアンちょっと前向きじゃないですか。なんかしかもトーンによってしゃあないやみたいなこと言ったら、おおいいの来た、はい、はい、なんかね、頑張ろうじゃないですけど、できますもん、次行こうみたいな感じになりますよね。わ、いいしゃあないやいただきました。ありがとう。褒め忘れてるのはまだあった。わ、褒めて。ナレーション、ありがとうございます。あの明日ま、あ、明日まにゃーな、あんなに楽しい告知番組ってなかった。イベント情報を延々と言ってるだけの、なんならなんだ、ただイベント情報を言ってるだけじゃんって、あんまこうみんな、次の番組始まるまでのつなぎで見てるようなことが多いような内容なんだけど、面白かった、楽しかった。ありがとうございます。あの、楽しい7年間でした。7年間、あの、担当させていただいたんですけど、明日の情報だけをまとめてお送りする明日マニア、明日の情報だけはまとめてお送りする明日マニア、これぐらいのトーンでやってたんですけど、はい、めちゃめちゃ早口なんですよ。はい、すごかった。で、あのいつもドキドキしながらやってたんですけど、あのアドリブですかって、あのナレーションアドリブですかってよく聞かれることがあったんですけど、いやもう全然一字一句もうすべて原稿でして、でも原稿書いてる人が私よりちょっと年上の作家さん、お兄さんなんですけど、でも目線がオバハン目線なんですよ。なのでなんか私が、ああ私もそう思うわって、もう I think so too なあの文章を書いてくれるのでめっちゃ言いやすかったんです。だから早口でも平気やったんやと思います。なんかね、あの普通に水族館でウツボ展やりますよみたいな話なんだけどこの人何考えてはるんやろみたいのを最後にポロって言うの。ちょっと言う、そうそうそう。ウツボのアップに別にそれいらないじゃんかっていうことなんだけど、ちょっとポロって言うのが面白かった。あ、それを書いてる人がいるんだ。そうなんです。まあやっぱちょっと変わった人でしたけどね。でも浜田さんに憑依してる感じのナレーションですよね。それがもしね、別の方が書いてるんだったら、はい。で、ここはこういう風にやってくれみたいなことをその方からちょこっとだけディレクションしていただいたりして。へー。なんかちゃんとこう、その、明日マニアーナ終わってからチャンネル変えようと思うわけ、うん、ありがとうございます。他の局に違う見たいものがあってもっていう、ああいうお知らせ番組って、実は難しいことで。また本当に絶対。言って1分十何秒の、うん、あの、番組やったんで。うん、オープニング、エンディング入れたら1分半ぐらいありましたけど、うん、はい、私家で見ててもものすごく緊張しますから。うん、つってこう。ちゃんとできてたけど、お弁当フェアとかそれだけの話なんだよ。うん、そうそう、最終的にうちで食べても駅弁なんやろかみたいな。そんな感じです。これどうでもいい話だけどなっていうのを、ずっと伊集院さんがあれを見てくれていたんや、嬉しいわ。さあ、そして最新のお知らせです。映画のお知らせです。はい、じゃあ雷ちゃんからまずお願いします。はい、坂本淳二監督がメガホンを取った映画。一度も打ってませんに浜田真理さんがご出演されます。4月24日金曜日から全国ロードショーの予定です。メンバーすごいね。主演は石橋蓮司さん、はい、で大楠道夫さん、はい、岸部一徳さん、桃井香織さん、佐藤浩一さん、はい、キャストでございます。佐藤さん言ってたな、息子さんと出るって言ってたな、これだ。多分この、あの、寛一郎さんもね、あの、共演されている、この作品じゃないでしょうか。一度も打ってません。
はい、役どころ私ですか、あ、うん、私、はい、あ、レンジさん、浜田さん、私なんで急にレンジさんのって、浜田さんの役どころ、はい、私はですね、レンジさんが、お買い物に来られる、漢方薬局の、スタッフです。もうちょっともう、もうすでに面白いわ。まあ、映画の見どころというか、今日初めてそういう映画あるんだって思った方に何かおすすめポイントと言いますか。はい、このキャストさんの名前を聞くと、うわ、とんでもない映画なんじゃないだろうか、もうハードボイルドなかっこいい作品なんじゃないだろうか、なんですけど、実は皆さんとってもキュートです。もう私、石橋蓮司さんという方はもう、こわもてだし、はい、恐ろしいじゃないですか。そんな話しかけるのも恐れ多いんですけど、この作品、そして、まあ、去年もちょっと、ドラマでご一緒させていただいたりしたんですけど、方はもう、ずるい。かっこいいのにキュート。もう抱きしめたくなってしまう。それはこの作品にも出てますか？もちろんです。本当に。めちゃめちゃかっこいいんですよ。かっこいいんですけど、もう最後に、それないわっていうぐらい、ちょっと本当大爆笑してしまうシーンがあったりして。ちょっと楽しみですね。はい。4月24日なんで、もうちょっと世間が落ち着いてくれるとね、楽しく映画見れますよね。はい。さあ、最後に、今後の夢や野望をお伺いして、いつも。そうですか。私の夢や野望つまらないですよ。何ですか。よろしいですか。はい、現状維持です。もうね、この年になりますとね、何かね、スキル向上するとか、何か成長するとか、物覚えがすごく良くなって、何かの、検定に合格するとか、なかなかないんですよ。はい、なので、そういう欲張りなことをやっていると、もう空回りしてしまうので、現状維持。壁に登りながら、壁登りながら。そうですね、楽しくお仕事しながら、家庭も、趣味も大事にしたいなって。思ってます。ということで今日のゲスト、原稿用紙に起こしたら普通のゲストの2倍か3倍喋ってると思います。文字数がもう本当に。でもよう喋ったか。浜田真理さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。